はい、じゃあ出来上がったこのエビ味噌ラーメン、これですね。これを盛り付けていこうかなと思います。こんな感じですか。おお、結構たっぷり入るな。こんな感じです。では仕上げていきます。チャーシューですね。自家製チャーシューの煮卵で、たけるくんが好きだってブロッコリーの芽ですね、あのスプラウト、この長ネギをたっぷりとこう乗せたら完成ですね。はい、こんな感じです。はい、できました。こんな感じです。エビ味噌ラーメンですね。たけるくんが好きだというブロッコリーの芽を入れてるので、ブロッコリースプラウトも入れてたけるくん風ということで、こんな感じです。美味しそうですね。こんな感じかな。うん、今日また昼飲みしてきちゃったんで、今日はこれを締めって感じでいただこうかなと思います。美味しそう。いただきます。はい、できました。こんな感じです。エビ味噌ラーメンです。いつきのエビ味噌ラーメンですかね。こんな感じです。じゃあこれまずスープの方からいきます。いきます。どう、うん、なるほど。うん、なんだこれは。なんか不思議な味ですね。あんまり味噌っぽくないんですよね。うん、ただね、エビの味はすごいするんですけど。じゃあこの棒ラーメンをいってみます。いきます。うん、麺と合わさるとエビの風味がきますね。不思議だ。美味しい。なんか背脂入れたんですけど、全然あっさりですね。ああ、なんかこれ締めにいいラーメンだな。うまい。全然味噌なのに濃厚さがないですね。うん。エビ入れたんで、エビも。うん。プリプリでいいです。うん。美味しい。ということで今日は金麦をいきたいと思います。75% 糖質オフ。美味しい。 いや、今日ね、ハリウッド行ってきたんですよ、また。でもだんだんすごい良くなってきましたよ。最近ジムも行き始めてるんで、コロナで全くやっぱり体を動かしてなかったから、体を動かし始めたら徐々にね、痛みがねなくなってきました。うん、美味しい。はい、ということで奥さん、今日はエビ味噌ラーメンを行ってみました。今日あったかいですけど、曇ってますよね。うん、なんか不思議な感じです。でもあったかいのは続くって言ってたんで、ね、寒いよりあったかい方がいいですよね。じゃあ今日も語ってみます。ね、どうもこんにちは。これはね、モネちゃんのね、大河の話ですね。厚君、上白石もね、わずかなシーンでの存在感、可愛らしいのにどこか企んでた作詞ぶりだそうです。吉沢亮が主演を務める大河ドラマ青天を衝け第7話が放送されたと。篤姫を演じる俳優、上白石萌音さんの光る演技が演技力が話題になっているだそうです。注目の篤姫、萌音篤姫はと。上白石さんは第13代将軍徳川家定の正室で、薩摩藩出身の篤姫、天璋院篤姫役。篤姫といえば大奥の顔とも言うべき女性で、徳川家存続のために西郷隆盛に嘆願書を送り、江戸城無血開城に影響を与えた人物。その類稀なる器量は、かの勝海舟も絶賛するほどで、生涯は2008年1月から放送された47作目の大河ドラマで描かれている。あ、そうですよね。これは宮崎あおいさんのやつですかね。青天を衝け第7話では、第7話で江戸はペリー来航の困難に立ち向かうため、水戸藩主徳川斉昭、竹中直人さんですね、を海防参与に登用するなど手腕を発揮した老中阿部正弘っていうのは大谷良平さんね、まあそうなんだ、が亡くなり、幕府が大混乱、他人と交流が苦手でどこか幼さを
残す家定よりも冷静沈着で聡明な慶喜、草薙剛さんを次期将軍に推す声が高まると。しかしながら当の家里といえばどこを吹くかで、周囲からメリケンのハルリス、まあハリスですよね、会長を家定ではなく慶喜に受けさせるようにしていると、本来将軍が務めるべき大事な商談を慶喜にさせようとしている話が浮上して警告されるものの、篤姫から偉人に会わなくても済むと収められるとすんなり納得する。だが一橋様なら日本の代表として恥ずかしくないと告げられると、わしでは恥ずかしいと申すかと激高。幼い性格の江田の気を損ねる発言に篤姫はあいちゃーと。鹿児島弁であいちゃしもた、しまったの意味なんですね。これはね、あいちゃーって言ってましたよね。あれを可愛かったですけどね。気まずそうに口を手で隠すのだった。だからここね、なんかね、すごいね、メンバーというか、あのキャストの中では、あのメンバーっていうかな、あそこの出てる登場人物の中では、唯一本当にモネちゃんのあの、篤姫だけ明るいんですよね。妙にね。妙にこう、ほんわかしてるというか。家定の性格をすでに理解し、上品かつ気高く振る舞う篤姫。上白石さんが演じる篤姫に視聴者からは天然作詞感が面白い、わずかな登場でも肝が据わってる上様をうまく扱う作詞の篤姫を見事に演じている、可愛らしいのにどこか企んでそうな雰囲気、鹿児島言葉もキュン、もっとモネちゃんの篤姫みたい。ああそうね、これは僕もそう思います。思ったよりずっと作詞だし、お芋食べてるし、愛ちゃんとつぶやけるずぶとさは、これはまた新しい厚気味だなと。愛ちゃんじゃない、愛ちゃんね、愛ちゃんとつぶやけるずぶとさは、これもまた新しい厚気味だなと。モネの、まあ、モネちゃんのまったりした和風顔が江戸のぴったりとした方々と違うのが良いですよね。どんな天正院になるのかも楽しみですと。そうね、でもモネちゃんは日本髪似合いますけどね、本当にね。今まで数多くの女優さんが篤姫を演じてきたけど、モネ篤姫も楽しみと。アイチャーの破壊力、くるくる変わる表情で三つ目を背負っていることが分かりやすく表されて、モネちゃんの表現の豊かに改めて感動でしたと、などと絶賛する声とともに、今後に期待する声が多く上がっているだそうです。そうですね、まあ昨日ちょっとね、僕もね、感想っていうか、感想がほとんどできないぐらい少ないんですよ。ほんと、モネちゃんが出る場面が。ほんと、ここに凝縮されてますよ、僕が思ったことが。もっと見たいと。もっと、モネちゃんの出番を増やしてほしいってことですよ。なんかね、それだけで結構見応えがあると思うんですよね。なんか、その、モネちゃんの、やっぱ、厚気味ってね、違うんですよ。とにかく違うんですよ。今までの厚気味とも、もちろんモネちゃん、モネ厚気味っていうのは違う感じだっていうのは、それはわかる。ただあのね、タイガーの出てる波イールっていうんですか、もう強者揃いじゃないですか、あそこに出てる俳優さん女優さんは。今のね、日本のね、古今東西ね、いろんな老若男女粋を集めたあそこに俳優さんを投入してるわけでしょ。その中でもかなり光ってるんですよ、モネちゃんが。本当に出番が少ないんだけど、その出てる時だけ見事にあのストーリーというか大河ドラマがピュッと閉まるっていうよりは輝くんですよね。光る感じになるんですよ。出たっていうね、本当に、あ、もう本当待ってた人が出てきたって感じのキラッと光る感じになるので、まああれは本当にね、カリスマですよ。まあ、天性なのかどうかを別としわかんないですけど、まあとにかく今のモネちゃんがそれだけ輝いてるというか、人々に求められてるから、こういうふうにあの中でもひときわ何かしらこう光を放ってるんだなって感じは僕はしますけどね。もう本当に一言です。もうちょっと出番増やしてほしいです。もう少しね、あと5倍ぐらいちょっと出る時間を増やしてほしいって感じですね。ではでは。